どう考えても君に夢中でこうなっちゃってる僕のうちどうしようもないから泣く泣く二人で知らない星にでも逃げましょう。どう頑張っても僕は別に障害全部ビビりかぶくどうしようもないことなく十分に今世紀最後のプロポーズをしよう。嫌われちゃったら手を考えて